カサギ。全部大丈夫。子供が出てこない。子供が出てこないね。いいかな。はい、では上げていきますね。この子はですね、ユーラシアカワウソと言います。アジアやヨーロッパのユーラシア大陸に広く住んでいます。北アフリカの方にね、一部住んでいます。出てこないか。ちょっと向こうにも。おい。出てこないかな。お母さんお腹すいて。ちょっと出てこないですね。で、お名前ですけれども、あかねちゃんと言います。で、今出てるのはですね、あかねちゃんと女の子の子供が出てますね。このね、岩のね、裏側でね、多分寝てますね。お昼寝をしてますけど、ちょっと出てこないのは残念ですね。で、ユーラシアカワウソね、赤ちゃんと生まれたんです。3月10日にね、女の子の赤ちゃんが生まれてます。あそこに書いてる。で、今日でね、70日経ちました、生まれてから。だいぶね、大きくなりましたね。で、今、お母さんと一緒にね、お外に出たら、泳ぐ練習をしてます。2ヶ月10日。2ヶ月10日。2ヶ月 10？ そうやね、2ヶ月と10日やね。そうやね。そう。で、泳ぎのね、練習してるのでね、よく見てみてくださいね。お魚ね、あるね。出てこないかな。出てこないですね。はい。でね、このあかねちゃん親子の他にまだいるんですね。お父さんのヘレス君という男の子と、あかねちゃんのね、同い年の姉妹のあさみちゃんっていう子がいますね。全部で、今お部屋の方にいるからね、今親子だけ出てます。全部で4頭うちにいますね。2頭はね、お部屋の中に入っています。ちょっとね、子供出てこんなんかね。残念、お母さんが全部食べてしまってますけど、子供もね、お魚食べるようになりました。このワカサギとかね、あとニジマス、あとアユとかもあげてますけど、ニジマスの切ったのをね、あ、子供呼んでますね。います。子供この絵か、あ、出てきた、出てきましたね、よかった。お母さん取らないで。お母さん、一向にお母さん、頑張れ。それそれ。一向にお母さん、頑張れ。探せていい。おーい。食べんかね。あかねが。今ね、こうやって食べてますけど、子供がね、食べ始めたら子供の食べるものは絶対取らないですね。食べ始める前はお母さん取っちゃいますけど、食べ始めたらちゃんと子供に譲ります。おーい。全然ダメだな。おりゃ。お母さんのとこばっかり違うとこ見たら食べる。お母さんこっちに呼ぼうかな。お母さん、こっちこっち。あかねばっかり食べる。あかねばっかり食べて。あかねこっちおいで。はい、おちびちゃん。用意完了かな。これかな。全然。お母さん取っちゃいそうだね。あ、おいでおいで。連れてきそうかな。今ね。よいしょ。ご飯やりたい。いかがです。お母さん入れそうですね。はい、出てきますね。はい。でね、お母さんがね、ちゃんと指導してね、泳ぎを教えてくれてます。子供やと。子供やと。これね、ちゃんと後で食べるから大丈夫ですよ。はい、なんかちょっとどこまで説明したかわからないんですけど、ご飯ですけど、今ちょっとちらっと言いましたけど、ニジマス、アユ、あとアジとイカ、お魚を主に野生では食べますのでね、お魚あげてますが、カエルとかカニなんかも食べますし、ウサギのような、ね、小さな動物も食べますのでね、お肉も食べます。で、うちではね、鶏胸肉や馬ですとか肉を日替わりであげてますね。お母さん呼んでますね。はい。で、カワウソね、今泳ぎの練習してるって言いましたけど、泳ぎのね、練習しないとね、生まれてすぐに泳げるわけじゃないのでね、ああやって一生懸命泳ぎをお母さんに教わって頑張って泳げるんですね。はい、じゃあちょっと次行きましょうかね。はい。